こんにちは、花クラブの宮川です。今回はハーバリウム第9弾、季節にぴったりな花火をテーマに作ってみました。夜空にドーンと打ち上がってパッと散っていく花火、花束状にし勢いのある感じで仕上げました。お花を束ねるだけなので初めてさんでも綺麗に作れますよ。使用花材はアマレリーフラワー、スターフラワー、霞草のイエローと白ブルーのダブルカラー、そしてソリダゴです。まずはスターフラワーを2つにカットします。そしてお花をまとめていきます。メインとなる赤いアマレリーフラワーを少し長さを変えて持ち、スターフラワーを添えます。ソリダゴは若干低めに当て霞草を足します。花束タイプで作る時の注意点が厚みです。瓶の直径よりも口の方が小さいことを頭に入れて、厚みがつきすぎないようにしましょう。せっかく作ったのに入らないなんて泣いちゃうよね。スターフラワーの花のない方です。色がついている部分とついてない部分のグラデーションがいい感じ。光の糸のような、夜空に散っていく花火の跡のような、そんなイメージですね。曲線にして花束に組み込みます。短い花材も入れてデコボコを作ります。後でくくるので持っている部分から下は茎だけにしておきます。今は少し広がり気味ですが、ボトルに入れると幅は閉じるので、その分も計算しておきます。最初から細めに作っても OK です。花位置の調節をします。花の束ねが終わりました。瓶に当て好みの長さでカットします。カットの長さですが、トップは瓶の肩よりも少し下くらいがいいかと思います。ゴールドワイヤーで茎を巻き留めます。ワイヤーは緩まないようにピンと引っ張って巻きます。少し巻いたら外れないようにねじり、一方は下へ巻き下ろし、一方は上に巻き上げて、巻き上げた方はお花の中に組み込んでおきます。スターフラワーの茎のみの方と同じ扱い方です。ボトルに入れていきます。まっすぐ立つよりは少し斜めになった方がいいですね。お花を傷めないように丁寧に入れていきます。お花が入りました。オイルを入れていきます。オイルは満杯にせず瓶の肩まで入れます。気泡が落ち着いたら外れないようにしっかりと蓋をします。ドンと打ち上がった勢いのある花火になりました。横幅のある瓶に入れて広がりのあるデザインにしても楽しいですね。今も外ではドーンと花火の音がしています。今夜は本物の音を魚に、小さな瓶の花火を楽しみたいと思います。今日も見てくれてありがとう。気に入ってもらえたら高評価とチャンネル登録してね。ではまた次回のレッスンもお楽しみに。まったねー。